国分寺商店街の皆さん、おはようございます。また、高山に観光でお越しの皆さん、おはようございます。幸福実現党でございます。今日はこの場をお借りしまして、幸福実現党の大決算を進めております。どうぞよろしくお願い申し上げます。さて、今日は大変日差しが差して暖かいです。恵まれております。この冬、この日差しのでは12月の初旬までは全く雪がない日が続いております。しかし終わってみれば昨年と同様の雪が降るわけでございます。この雪というもの、飛騨地方の生活においては大変厄介なことでもあるし、また観光にお越しの皆さん、あるいは除雪などの作業を仕事としておられる皆さんにとっては恵みの日と呼ぶこともできるかと思います。このように一つとっても経済活動、私たちの経済活動に大きな影響を及ぼしてまいります。さて、話題をアメリカに移したいと思います。今、この雪一つとっても私たちの経済に大変大きな関わり合いがあるということをお話ししました。アメリカではこの雪とは申しませんが、大変大きな出来事がございます。それはトランプ大統領、大変リーダーシップのある大統領が誕生したということでございます。日本のマスコミではトランプ大統領、何か変わり者というかおかしな方が大統領になってしまった、このようなニュアンスで報道がなされております。アメリカでもそうなんです。しかしインターネットや SNS、Twitter や Facebook と言われるものの中におきましては、アメリカでも大変支持率が高いということが言われております。ですからもうマスコミの情報というものが信用できなくなっている、このようなことがアメリカで起こっております。日本でも実は一緒なんです。皆様に重要な情報が入らなくなっている。幸福実現党はこの真実の情報というものをお伝えしていく所存でございます。一つ例を出してみたいと思います。トランプ大統領の政策、これはアメリカファーストと呼ばれております。そして熱狂的な支持を取り付けた、このようなことがあるわけでございます。しかしこのアメリカファーストを外した政策を眺めたとき、大胆な減税政策、減税において経済を底上げして、そして税収を上げていく、このことをトランプ大統領は言っております。そして未来産業への投資、交通インフラへの投資、これをトランプ大統領は言っております。またもう一つは中国の情報を許さない、このことも言っております。外交問題において言うべきものは言って、オバマ大統領の時のような世界の警察から離れて、そして混沌とした世界秩序にしていくようなことはしないとも述べております。
この主張、どこかで聞いたことはございませんでしょうか。もう4年間、この場で凱旋活動をさせていただいておりますが、実は幸福実現党の政策、この中に全て盛り込まれているんです。私たちは消費税に反対しておりました。そして消費税の増税、これはもってのほかだと言っております。それは消費を冷やすからなんです。私たちも減税から消費をまず底上げして、そして経済のパイを大きくして、財政再建や税収を上げていくということをお伝えしてまいります。同じことをトランプ大統領は言っているんです。そして民主党政権時代、何か公共事業が悪者になっていけないことのような風潮、もう半分以上できていたヤンバダムを中止として、そしてなおかつそこに税金を中止のための税金を投入するというバカなこともやろうといたしましたが、幸福実現党は未来産業、将来税収を上げるための投資は果敢にやるべきだということをお話ししてまいります。リニア新幹線もこれは時間を短縮するということで言えば経済のパイが大きくなるんです。このことを述べております。今自民党になって実は大きくリニア新幹線の問題も進み始めています。しかし私たちから見ればまだまだ小さなことをやっているかのようにも見えます。いずれにしましてもトランプ大統領の交通インフラへの投資、大胆な減税政策、そして国際的なルールを無視した中国や北朝鮮などへの問題については毅然とした対応で臨んでいく、このことをトランプ大統領も述べておりますが、実は幸福実現党はもう4年も前からこの場で凱旋続けておりますが、主張していたということでございます。今世界を見渡して日本国民を繁栄へと導くのか、それとも増税の中に、ボタンの苦しみの中に国民を置いてしまうのか、この岐路が迫っているんです。いまだに幸福実現党は議席を持っておりません。国会議員の中にはいないんです。しかし地方の中から続々と地方議員が誕生しています。この高山にも、あるいは大人に知らなくても将来議員が思います。どうかもう一つの幸福実現党へのご支援を賜りたいと思うんです。今株価がどんどん上がっております。日本の株式もアメリカの株価が2万ドルを上がったことに従って高っております。ですからどうかまだこのトランプ大統領就任して何か、どんどん大統領令を出しておりますが、経済的にはまだ結果を出していない。しかし皆さんが正しい政策を行っているな、これでアメリカの繁栄は約束されたな、こう理解したとき株価は上がるんです。どうかこのことを知っていただきたいと思います。ですから
人生保守政治の雄と言われているアメリカの共和党政権、この政権と同じくした政策を掲げている唯一の政党、日本の政党が幸福健党なんです。どうか減税からの反映、これを皆様と一緒に勝ち取ってまいりたいと、このように思います。私たちはずっと正論を述べ続けております。どうかなお一層のご支援を賜ることをお願いいたしまして、今日の凱旋活動を終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。失礼いたします。ありがとうございました。失礼いたします。